どうもサクサクです。近所の公園にやってきました。おとつい昨日ですね、一泊で宮下ヒルズの方にキャンプに行ってたんですけれども、せずして雪中キャンプになってしまったので、テントは濡れたままです。なので、今日はここで、テントを乾かしたいと思います。ついでにデートキャンプを楽しむということで、やっていきたいと思います。はい、一応設営できました。まだ午前中なんでね、今日はデイキャンなんで、この1本だけ飲んで、で、午後はノンアルコールやっていこうと。気持ちいいな。この公園本当に気持ちいいね。結構山が綺麗に見えます。で、この後ちょっと焚き火をしようと思っていて、ちょっと薪を拾ったりしつつ、火を起こして、お昼にステーキでも焼いて食べようかと思っております。焚き火の準備をするんですけれども、この間買って初めて使ったこの防煙シートなんですけど、グラスファイバー製ってやつなんですけれども、ちょっとこれも雪でべちょべちょになっちゃったので、今日乾かすために持ってきたんですが、結構このガラスの繊維がですね、素手で持つとチクチクして、正直あんまりこの間初めて使ったんですが良くないです。フェルトのタイプ、カーボン繊維っていうやつに買い替えようかなと、まだ1回しか使ってないんですが思ったりしてます。味付けはおなじみの黒瀬のスパイスで、
とだいぶレアだけど、まあいいと思うんで食べます。本当はもともとこの倍ぐらいの量あったんですけど、半分そのグラスウールの上に落ちちゃったんで、チクチクしたのがいくら洗っても体の中に入れるの嫌だなと思って、芝生の上に落ちたのだけこの枯れた芝を洗ってきました。油が水で流れちゃった感じがしますが、多分スパイスも流れちゃっているので、ここからお供はノンアルコールです。龍馬186、なんか珍しいですね。鶴屋で売ってました。いただきます。うまい。洗ったもんで。うまい。うん。